口に引っ掛けてからの。もうお腹痛い。え？お腹痛い。およそ500メートル先、斜め左方向です。およそ200。家族にやめろって言われてるし、そうなの？母にやめろって言われてる。最初だって折衷もやめてって言われてたぐらいやったし。うちも言われる。ぼっちさんもやったらいいけどって。なんなんその私に対する謎の信頼。大輔そんなしっかりしてないで、もっちさん大丈夫か？赤ワイン飲むときって甘いもの食べれますああ、わかるわかる。なんか干しぶどうとか食べたなるわ。干しぶどう。ドライフルーツ。ドライフルーツな。干しぶどう。ぶどうはやめて。おばおばあちゃんにも。おばちゃんと言いました。おばあちゃん。あれでも、無音のやついいよね。いいよね。いいけど、なんかちょっと違うみたいな。さすがに風景が。言ってみなさいよ。いや、おかしいおかしい。ほら、雪の量足りてないねんけど、酒多すぎて。なんか思ってたんとちゃうっていう。ただ雑に酒冷やしてるだけみたいな感じだったけど。まあ、いっか。
危ないな、そこほっとく。計何本あんの2人で。フルボトルがそれ以外にもいっぱいあるのにやばい。もう足りひんくなるのが怖いんよ。わかる、一緒。ヤンニョムチキン、うずらの卵の醤油漬け、春菊のヤンニョムダレあえ。いただきます。いただきます。よし、バイバイ。お疲れ、乾杯。言ってないうちに。美味しい、美味しい。めっちゃうまい。ね、ちょっと使う。美味しい。美味しい。
今日寒い、ほんまに。この間の夜より寒く感じる。焚き火どうしようする今から。寒いよな、左側が。体の左側が。美味しい。何これ、待って、ウインナー入ってる。みんなウインナー入ってる。魚にそっと、普通のウインナー。嘘。食べよう、どっちも好き。あったかいね。あれあったかいね。味濃いね。うん。うん。うんうん。美味しい美味しい。美味しいな。今日とりあえずさ、フレッシュとマスカット買ってきてんけど、いいね。マスカットうまいよな。美味しい。そうや。前回うっかり泥酔したけど、よく考えたら別に毎回泥酔する必要はないよなと思って。別にそんな必要はないで、大人やからな、我々。不利やん。不利やん。我々大人ですから。そうそう。そんなに飲むなって話やねんけど。せやな。マスカットさ、一番好きやねんけどさ、チンするのも。一番危ないよ。これはダメな飲み物です。これ初めて飲んだ時にこれはあかん飲み物やでと思ったもん。美味しい。あ寒さを感じなさそう、あそこまで行ったら。ドームみたいなさ、テントみたいなの買ったらさ、いけそうやけど。場所がないよね。楽しい。また始まったね、この抜き物の時間が。それオープナーエリンス？いいですよ。エリンスか。ちょっと今日はいけるでしょ。今日まだ寄ってないからてこれるやろ今日。普通に開けてまうで。思ったより。頼むわ。普通に開けてまうで。コツがあんねん。ほんま。心やな。そう。どういうわびさび的なあれ？知らんかった。いやちょっと知らんかったな。ごめんちょっと勉強が足らん。知らん人が。ちなみにテコの原理で視点力点作用点ってあるけど、どこが視点でどこがあれ作用点。それフレーミングの法則や。それでここの縁に引っ掛けんのよ。そうやな。でね。縁に引っ掛けてからの。もうお腹痛い。お腹痛い。合ってる？もうあかんわよ、もう酔っ払い2人。寄ってへんもん。酔ってへん。おもろい。ほんまか？自分の力。あれ自分の力嘘。テコの話どうなったん？あれ？ああいい音で。いい音で。それは音。乾杯。あ、美味しい。あ、美味しいわ。これ難しいけどさ、うん。どっちかって言ったらアホやね。2回言うた。同じ動画やのに。内容あんま変わらん。じゃあでもここまでとった。だ。お前わかる？マジ全国国事件一切出てこへん。歯だ。歯出すとこまでだけだな。こっちが切れる方。スーパーナのやつやったかもしれん。コルク？コルクちゃうやん。コルクちゃうやつやん。やばいやけど。マジ最悪やと思うけど、こんな。ガチお姉さんやから。マジで？自覚持った方がいいで。自分がごめんねお姉さんっていう。この酔っ払いうんこのさっき一回だけうんこって言ったけど大丈夫？聞こえてた？いやお姉さんはうんことは言うから。うん。うんこ
誰でもするもんやからそうやそれはな。ないで、大人やからな、我々。大人やからな、我々。あ、おっしゃ、知ってるよ。知ってる？今日結構ベロベロよ。あ、うちいいで。ほんま動いたらなんかマジで朝ごはんいらん。やんな。頭痛い。勘弁してくれ。頭痛いんですけど。また、なんでこんな飲んだんやろ。もう1本分ぐらいあるんでしょ。いや結局前ぐらい飲んでるやん。なんでこれ一人やとここまで行かへんのに二人で飲むとこんなに飲むの？おかげさまで二日酔いですわ。がっつり。マジで気持ち悪かった、前回は。昼。ちょっと私があかんわ、今日。もう一度寝よう。なんか、ごそごそ、ちょっと。すごい謎の行動いっぱいしてるな。やだほら見て、こんなんしないもん、絶対普段。びちゃびちゃの皿に、いやね。皿ぺちゃってやらんもん。酔っ払いめ。ほんまにってやりたい、昨日の私を。バイバイ。お疲れ。またね。